動画は楽しかったかな？次の動画がすぐに見れるようにチャンネル登録しておいてね。また上のハテナのところに楽しい動画が隠れてるよ。探してみてね。スマートフォンやタブレットの方は下の説明欄からどうぞ。またグッド評価の方もお願いします。